どうもこんにちは、フルチです。今回もポッケンやっていきたいと思います。前回グリーンリーグ、を制覇しつつ、ダークミュウツーとね、一戦交えて C ランクに上がりました。で、今回からブルーリーグを一つ上のリーグに来たよ。初めてランクが上がった感想はどう？さあ、C リーグを攻略していこう。もう新人は卒業だね。対戦相手もベテランが増えてくるし、気を引き締めていこう。ちょっと D じゃね物足りなかったし楽しみですね。さあリザードンを使っていきましょう。相手はスイ君。スイ君か。今回のサポートセットを選んで。スイ君はあれですよね、遠距離攻撃が多いので近寄れた方がいいかな。だからコンピューターでも遠距離狙ってくるのかな。スイ君、緊張しないで楽しんでいこう。さあまず技をねちょっと見よう、ちょっとだけ見よう。相手ポケモンの炎のパンチ、炎のパンチ、飛行構え、飛行構えなんてやんのか。なんだっけ、煉獄ね。危ない。よし、つかみ、ほい、飛んでる。あ、飛べるんだ。痛い痛い痛い、ほい。おお、マジか。ちょ、こいつのブロック攻撃はそんなに使えそうにないな。あ、しまった。痛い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 。よし、ナイス。火炎放射か。遠距離攻撃もあるんだな。よし、いい読みだけどすごい食らっている。さあ攻め方はどうだろうか。近距離に持っていった方がいいかな。何やる。いいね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 。火炎放射なんで今の。結構食らうんだよな。さあメガ進化。おお強い。さあリザードン突進系の技がまあパワータイプなんで多いのかな。どうだった？あー、レベル上がってない。これはきついな。上げていかないとちょっとパワー不足はねありますよね。さあ頑張ってアドバイスするよ。さあ相手は怪力、近距離戦では超強いけど勝率が低いですね相手。まあ怪力の限界かな。まあ、遠距離がそんなにないので近寄ってね、怪力の範囲外である中距離から攻めていこう。いつも通りやれば大丈夫。おっと、危ない危ない。ういブロック攻撃で通常攻撃を防いだよ。痛い痛い痛い危ない危ない。よし、怪力やっぱダメージが重いな。よし、一気に持っていく。よし、いやーまだ早いだろう。お、今のなんだ、キルサッカー。全然何もしてこないな。次で一気に決めちゃう。まあじゃあフォッコ使うか。次のラウンドも楽しんでいこう。さあサポートは。さあ頑張っていこう。近い近い近い。こいつ何がしたいんだ。
ネルギーを取ると共鳴距離感が絶妙すぎるな。うい、あいつから近寄ってきてくれたね。うい、うい、よし、あ、上は掴みなんだね。体力はリードしているけど油断はしないでね。これ積極的に狙っていきたいけど、そこを押してよし、お、よし、 OKOKOK、よし、さあリザードンもなかなか強いな。上がつかみっていうので狙いやすいですね。結構カイリキーもね、横上かな、右上がつかみだったんで、その要領でいけるはず。どうだった、今回のバトル満足できた？どうしような、共鳴上げた方がいいかもしれないね。いやでも天真爛漫、新しい称号。いや、リーグ戦クリアしたらね、オンラインとか回していきたいですね、実況で。個人的には結構やっていて、ね、ガブリアスのレベル見れば分かると思うんですけど、だいぶ上がってるんですよね。お、リザードン対決か。だから話しかけてきたのかな。相手は豪の者ニコラス。おお、灰色になったね。バトル前ってワクワクするよね。相手はどんな、自慢のパワーで押し切っちゃう。よし、オッケーオッケー、いいねいいね。亜鉛放射、熱風、どっちかが熱風のはず。かわされた。これは炎の感じか。痛い、やるじゃないか。うわ、地道にガードしていこう。いて、強い。試合時代はサポートのことを忘れてない。よし、助けてもらおう。助けてくれ、エモンがガードされた。うい、よし、よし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 。次のラウンドは一つ、つかみが一回も成功してないですね。タイミング見計らってやるか。まずい、お、よし、当たった。今ならバーストできるよ。うわ、まずい。よし、飛んでる相手に対してはブロック攻撃が有効だな。距離が短いけどね。つかみ、これだけリードして試合の流れを変えて、この調子でいこう。行って、くらえ。あー、かき消されたのかな。まずい、これはまずいぞ。行って、よし、ちょ、ここで押さないと技が来る。よし、あぶねー。オフェンスがね、ご両親しかしてないからね。あー、面白かった。真剣勝負もいいけど、まずは楽しまないとね。スキルポイント、いい試合だったね。そうだね、初めて見る顔だけど、このリーグには最近上がってきたのかな。そうだね。ところで聞いた？さっき黒いポケモンがまた現れたらしいよ。そうだね。それってフードをかぶった女の子と一緒の？そうそう、しかもその子ってバトルグラスをつけていないみたいなんだ。ああ、こいつがつけてるやつだね、右に。どうやって共鳴してるんだろう。もう何人ものトレーナーがひどい目に遭ってるみたいだから、君たちも気をつけなよ。こないだ戦ったミュウツーのことだよね。今思い出すと
全身が黒いだけじゃなくて肩に大きな共鳴石みたいなものがついていたよね。あの石が原因であんな姿になっているのかな。それにしても非公式なバトルを繰り返すなんて、何が目的なんだろう。さあ、まあ分からずですね。さあピカチュウちっちゃいんでね、狙いにくいんですよね、ピカチュウは。さあ踊ろうぜ。なんかやばいの来たな。今回のサポートセットを選ぶ、楽しいバトルになるといいね。さあピカチュウに対しては火炎放射が一番効くんじゃないかな。ちっちゃいし、ネオスシティ。さあバトルが始まるよ。張り切っていく。バランスがいいよ。危ない危ない、痛い痛い痛い。自分のペースに持っていっちゃう。さあ、うわマジか、危ねえ。ガオイ、近接でくるな。10万ボルトかな。いやー強い、早いな。よし、痛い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 。もうちょい、危な。うわーまずい、強い、ピカチュウ強い。だいぶ時間が経過した。共鳴ゲージが上昇したよ。だめー、4しかない。よし、危な。よし、張り切っていこう。次もこの調子でいっちゃおう。ちょっとあれかな、タイプの相性が悪いのかな。関係ないけどね。これはもう近づくしかないわ。その後だね。あ、痛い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 。マジで無関係できた。ボルテッカあれ10万パンチかな。攻めるしかないな。もうすぐファーストが終わりそう。ファーストアタックを忘れないようにね。当たれ。よし、熱い戦いだな。6、うわマジか。よし、ブルレイトではないな、クールめだね。結構一番強かった。さすが C ですね。祝福のダンスを君に捧げよう。まあもう割愛ですかね。さあ最後はスイ君。なんかさっきスイ君とやったような気がするけどな。サポートセットを決めるのって悩むか。楽しんでいきましょう。本当に固定してますね。中堅バトルトレーナーか。さあ100勝のね、100勝じゃない、 100% 勝ってる僕にはね勝てませんよ。リダードンの遠距離ちょっと見てみるか。全然見てないからな。自分のポケモンを信じて頑張ってみて。これ危な。自分の攻撃でフェイス変化を起こすと共鳴ゲージが痛い。ああ、そう、力ないと。スイ君の場合はよし。あ、これ炎のパンチってブロック攻撃なんだ。じゃあ掴めばいけるな。止めるぞ、リザーバルがいて。よし、だって空飛ぶんだろうな。よし、逆にブロック。メモンがいけ。攻めるなら今だね。試合時間が半分を過ぎたよ。リードしているけど無理しないで。よし、来たー。
来ると思ったよ、それ。あれはハイドロポンプかな、レッドビームかな。次のラウンドが勝負だよ。今のバトルは面白かったよ。次も期待していい？なるほど、ブロック攻撃か。これは頭に叩き込んでおかないとね。楽しむことが大事だよ。はい、来て。ブロック攻撃に負けちゃうんだよね。超消しです、超消し。エネルギーを取ると透明ゲージが溜まるよ。で、炎を引き、おっと発見された。もう一回行こう。これは大体上から行くから当たると思うんだよね。わあ、また若干残ったな。これだけリードしているよ。よし、やったね。押していける。いや、このモードでね、いろんなポケモンを練習するのはいいですね。モリザドンはだいたいマスターしましたね。攻撃のパターンさえつかめればオンラインでもね応用できるんで、リザードンはもう OK ですね。負ける悔しさも癖になっちゃうのよねと。サイですか。お、47。今回はなんだろうな、ランクリーグ戦か、リーグマッチですよね。13位上がったんで3回4回くらいやんないといけないんですね。そうか、じゃああと1戦してその後飛ばそうかな。全ポケモン試せればいいので、でもそうなると時間かかるか。じゃあね、ピカチュウ使ってみようかな。早くて威力もあったしね、結構やりそうで、サポート変えよう。固定しすぎですね。僕エモンガしか使ってないからな。体力も回復させるか。いいね、エフィ。あとプロフィール変えようか。さあ、じゃあちゅうことで今回はここまでにしたいと思います。